日本北陸地方福井県高浜町西、三松西三松は福井県大井郡高浜町の地名。郵便番号は919-2381。明治初年時点で小浜藩領に属した。廃藩地権により、小浜県鶴ヶ県滋賀県を経て、1881年2月7日、福井県の管轄となった。百八十二年十二月十八日、 三松村が分割されて、東三松村、西三松村となった。1889年4月1日、町村制の施行により、西三松村は、上津村、六祖寺、谷村、昼、旗村、今寺村、高野村、中山村、高谷村、小穴,穴村、関谷村,村、横塚村、青村、日置村、東三松村と共に、青合村に編入され、 大技にしみ松となった。この時点で、個数35個、人口213人であった。1935年、日枝神社祭礼に関わる東みまとの差別事件が発生。これに際し、全国水平社総本部の妹林氏上人や森山、伊門県連,連委員長らの指導や応援を受けた、球団闘争を契機に、同年10月18日、 全国水平社西三松支部が組織された。1950年、火災が発生し集落の80%が累症した。1953年、台風13号が襲い、農作物などは大被害を受けた。1955年2月11日、青豪村が高浜町、和田村、内浦村と合併して廃止され、高浜町に編入された。1972年、 高浜町立、未末センター開設。1996年、恵比寿浜パーク海水浴場が、リニューアルオープン。1998年7月、ふれあい浜辺整備事業として、恵比寿浜パーク竣工2005年4月、西、未末の池田山公園公衆トイレで、差別落書が発見される事件が発生。5月、未末センターで大田恒夫、大立根を。 高浜町女役から、ブラック解放同盟福井県連合会の浜、岸正幸、委員長らに事実関係の報告があり、今後の対応について協議した。2012年、池田山公園に、青葉ふれあいドーム春工。ありがとうございます。